はい。今回はな、もう、ガチャがなくなる。このチケットがね、もう、なくなりそうなんで、もう今日全部引きます。星5は1体でも出たら嬉しいんですね。はい。行きましょう。やっていきますよ。セリナかリリカとか欲しいですね。やっていきましょう。大事なところはまず、金ですね。はい、これはどうも。来い。ダウンロード入らんかった。ダウンロード入らんかったら終わりだ。うわー、3枚。早っ。10連勝。お、ダウンロード入った。来い。はい。来た！来た！私はレア。よろしくね。でも動画と。来た！ありがとうございます。はい、ありがとうございます。はい、次、来い。もう、あと1人。来るかな？ 2 人の間で。あと1人。はい、これロング。来い。最後じゃ。最後で迷惑。ダウンロード入った。でもこのダウンロード短かったけど。お、来た。おい、希望はある。赤。まあいいかな。手に入りましたね。まあ、3番目に欲しかったのですね。いや、4番目かな。まあ欲しかったんですよ、シャーロットぐらいに。やったね。俺最近全然作ってなくて。よし。来ましたね。今回はこれで終わります。ありがとうございました。